特別養護老人ホーム、高殿園、大阪市旭区高殿5で6月5日、セレッソ大阪の試合を観戦するイベント、B サポーターズが行われた、京橋経済新聞、写真、セレッソ大阪アンバサダーの勝谷俊信さん同イベントは、サントリーウェルネス、東京都港区が2020年から推進するプロジェクトの一環。福祉施設で過ごす高齢者や認知症の人など、普段は周囲に支えられる場面の多い人が地元サッカークラブのサポーターとして応援することで、支える存在になることを目的にしたもの。参加者は全国約250施設、延べ約1万5000人に広がっているという。当日は近隣にあるつぼみ保育園の5歳児14人と同施設の利用者約20人が参加。最高齢は100歳で、園児との年齢差は95歳。世代を超えたサポーターが集まった。冒頭、セレッソ大阪アンバサダーの勝谷俊信さんが、サッカーのルールや注目選手、プレーの見どころを紹介。続いて、サポーターグループが応援の仕方を伝えた。観戦したのは、先月行われた名古屋グランパス戦の録画映像。得点が入るたび、会場からは大きな歓声が上がった。同施設スタッフの横山直子さんは、最初は、サッカーはわからない、と言っていた利用者の皆さんも、最後は、楽しかった、と笑顔を見せていた。支える側という、普段とは違う体験ができてよかったと振り返る。